皆さんこんにちは。怠け者の健康ビアチャンネルの星川です。いつも高評価コメントありがとうございます。皆さん、この度クラウドファンディングをスタートさせました。詳しい内容を載せておきますので、ぜひご支援よろしくお願いいたします。あー疲れた。よいしょよいしょ。なんか肩も痛いし腰も痛いし膝も痛いわ。思いっきりなんかすごい疲れるし、なんでなんやろ。皆さん、こんな座り方していませんか？この座り方を続けるとやばいです。姿勢が崩れて首、腰、膝も痛いし、骨盤が後ろに倒れてどんどん猫背にもなってしまう。そしてお腹がポコリと出てしまって、ぶり、老けて見えてしまう。そしてこの状態から椅子を立とうとした時に体を前に耐えすぎて、立ち上がる時に前に転倒してしまう恐れがあります。なので、そんな体にならないためにはしっかりと深く座って、骨盤を立てた状態で少し胸を張って顎を若干引きます。こうすると綺麗に座れて、首、肩、腰や膝などの痛みも出にくくなるし、またお腹のポコリも減って、内臓の圧迫が減って便通も良くなり、背も伸びてより若々しく見られるようになっていきます。ですが、皆さんはこの状態をずっと維持できますか？多分慣れていなければすぐに悪い姿勢になってしまって、最初のような状態に戻ってしまいます。じゃあどうしたらいいねってなりますよね。答えは簡単です。座っている時に怠けている筋肉を刺激してあげて、きちんと動かせるようにしていけば、この正しい座り方をして維持することができるようになっていきます。それを今から皆さんと一緒に行っていきますので、最後までお見逃しなく。では皆さん、今から怠け式骨盤体操で姿勢を矯正し、ポコリお腹をなくしていきましょう。では皆さん、その場で座ってください。では今から行っていくのは10種類、1種目30秒ずつ行っていきます。なので合計5分間動かしていきますが、動きはそこまで難しいものではありませんので、安心して一緒にやっていきましょう。主にお腹、お尻、太ももの内側、このあたりを重点的に動かしていきます。それでは皆さん、ご準備はよろしいですか？ではいきます。せーの、スタート。はい、ではまずはですね、このまま足裏を合わせてもらって、股関節を動かしていきます。このように軽く揺らしていきましょう。最初はですね、ちょっとね、このあたり痛いかと思うんですけども、動かしていくことに柔らかくなって動きやすくなっていきます。まずこのあたりを柔らかくしていきましょう。ゆっくりね、動かしていってくださいね。はい、では次に行きますよ。はい、では次は足をね、片方だけ伸ばしてもらって、このまま前に体を倒していきます。そして前に倒すときに必ず息をふーっと吐きながら倒していきましょう。そうするとこの右のね、内側の内ももですね、ここが伸びていくかと思います。この辺りがですね、硬いとですね、まあ、骨盤のね、傾きにも関係してきますので、この辺りも柔らかくしておきます。しっかりと揺らしていきましょう。次はこのまま右手で左手を持ってもらって、この背中の辺りも伸ばしていきます。このね、横っ腹の辺りが硬いと腕をですね、伸ばした時にこの辺りがつりやすくなってしまいますので、そういう方もね、結構いらっしゃるんで、ここで柔らかくしてお腹のですね、つまりを取っていきましょう。そうです、その調子頑張っていきましょう。今回は主にストレッチ系の動きが多いので、できるだけね、無理せずに動かしていきましょう。はい、次は反対側の足ですね。左足を伸ばしてもらって、また体を前に倒していきます。それでは左右動かしていくと、特にね、どっちが硬いなっていうのがあるかと思いますので、特にその硬い方をですね、ゆったりと動かしていきましょう。そして体のバランスも良くなっていて、座る時のですね、バランスよく座れるようになっていきます。ゆっくりと伸ばしていきましょう。はい、では次、左手で右手を持ってもらって、このまま脇から横腹を伸ばしていきます。しっかりと息を吐いて伸ばしていきます。
あまりね、大きく無理に伸ばして、こうやって伸ばしてしまうと、結構筋肉をね、痛めてしまいますので、ゆっくりとですね、伸ばしていきます。ジバーっとでいいです。自分のできる範囲で行っていきましょう。そうです、その調子、頑張ってください。はい、じゃあ次、足を広げてもらって、体を前に倒していきます。いける方はですね、これ肘をね、つけるぐらいまで前に倒していきましょう。なんか僕もね、体硬いんでね、なかなか肘つくのがちょっと難しいですけども、つける方はですね、ペタッとね、前につけてみてください。そうです、その調子、頑張ってくださいね。難しい方はこうやって体を揺らすだけでも結構です。はい、じゃあちょっとね、足を出してもらって、右足を前に出してもらって、このまま体を前に倒していきます。そうすると、このお尻ですね。このお尻が伸びていきます。右側ですね。前に出している方の足のお尻が伸びていきます。このまま前にね、倒していきましょう。しっかりと息を吐いて、伸ばしていきます。お尻からこの股関節あたりが伸びていきますよ。これをまた次に反対側伸ばしていきます。はい、反対側いきますよ。次、左足を前に出しましょう。それで、この状態で体を前に倒していきます。特にこの時にお尻がですね、浮いてしまう方があるかと思います。特にその浮いてる方が結構硬い方の筋肉なんで、そこをね、重点的に伸ばしていってみてください。しっかりと息を吐いて伸ばしていきます。これが終わったらあと1分間です。頑張っていきましょう。はい、じゃあ次お待ち、もう一回ですね、この足をつくづけてもらって、足揺らしていきましょう。こうしていくと、先ほどよりですね、足の内ももの方がですね、動いてきているかと思います。ゆっくりと動かしていきましょう。どんどんね、動いてきてくれますよ。あともうちょっと、頑張ってくださいね。あと少し。じゃあ次、両足ね、立ててもらって、このまま左右に足を倒していきます。最後はね、この股関節周りをひねって動かしていきます。この辺りね、結構硬い方がね、多いので、この辺りね、硬いと骨盤がずれやすいので、これでね、動きやすいように調整していきます。しっかりと足をひねって尻周りを伸ばしていきましょう。あともう少し、頑張って。あともうちょっとです。膝をできるだけ内に入れていきましょう。OK です。はい、お疲れ様でした。今これで座っていただくと、この状態で座っているのが自然になっていきますので、このようにまっすぐ座れているのがわかるかと思います。で、これをですね、何回も継続して続けることがですね、骨盤周りがしっかりと動いて、正しく座れるようになっていきます。そうすれば、正しい座り方が体に染みついていきます。それを目指して、骨盤を矯正して、正しく座れるようになれば、より体は健康に、見た目も美しく、そして10年先も歩いていけるようになっていきます。皆さんを応援していきます。皆さんにお知らせです。こちらの動画も一緒に行っていただければ、さらに脂肪燃焼効果が高まっていきます。なのでぜひ一緒に行ってみてくださいね。運動はできてるけど、食事制限をどうしたらいいかわからへんというそこのあなた、 YouTube のチャンネル面の横にあるメンバーになるを押していただいて、怠け者の健康美容チャンネルの公式 LINE アカウントに登録していただければ、お食事に関することはもちろん、その他ダイエットについてのご相談などお受けすることができますので、自分じゃわからないという方はぜひ登録してくださいね。 YouTube を見ている方からコメントをよくいただくんですが、もっと皆さんでこのチャンネルを盛り上げていきたいので、どんどんこの下にあるコメント欄にコメントを残していってください。そして皆さんで情報を共有して、お互いに高め合っていきましょう。そうすれば皆さんのやる気もアップして、一人で頑張っていることがなくなっていきます。なので皆さんでどんどんコメントを盛り上げていってください。皆さんのコメントをお待ちしています。体操も頑張ってやってるけど、あんまり変化ないなぁという方は、当院のホームページから LINE 公式アカウントに登録していただき、そこから当院に直接ご LINE ください。そうすれば直接お悩みを聞くことができて、お体の悩みを解決することができますので、ご連絡お待ちしています。
外で運動するのがめんどくさい、ハードな運動ができない、少しだけ体を動かしたいという方は、このチャンネルの体操エクササイズを行っていただくと、体が動かしやすくなり、血液やリンパの流れも良くなって、体の代謝も上がり、どんどん痩せやすい体になっていきます。ぜひ私と一緒に体操をしていただいて、より美しい体になっていきましょう。では最後までご視聴ありがとうございました。それではまた。